お買い物中の皆様、お疲れ様で、ございます、またご町内の皆様、いつもお騒がせしております、クラスに、憲法を生かす、政権交代、佐藤秀一、本日は、この祇園出張所、そしてフレスタの前に、おきまして、ご挨拶をさせていただいております。ご協力、よろしくお願い、申し上げます。まあ、皆さん、牧野は柳瀬、元総理秘書官、この方の参考人招致、行われました。まあ、皆さん、聞いたお聞きになった感想はいかがでしょうか。まあ、3回も、まあ、総理の大事なお友達の、まあ、関係の人が面会に来て、そのことを、まあ、総理に報告をしていなかった、不自然ではないでしょうか。あまりにも不自然であります。まあ、総理の名代として、まあ、面会をしたということであれば、総理に報告するのは当たり前です。まあ、仕事についてちょっとでも何か変わったことがあれば総理に報告する、これは当然であります。まあ、一方で、まあ、総理の方は適切な答え方としてはおそらく公平にやってくれよと、俺の友達だからといって、そういうのは考えずに、まあ、公平に判断をしてくれよとか取り扱ってくれよとか、そういうことを言うと、まあ、総理としてはそういうのを言うのが、まあ、適切というか、そういう対応になるんじゃないかと思います。それが最初から総理に報告をしていなかった、これはまずありえない話であります。もし報告をしていなかったということになれば、柳瀬さん自体が、秘書官としての資質がないということにもなりますし、秘書に勝手なことをやらせてたという意味で言えば、安倍総理大臣のガバナンス能力が問われる、そういうふうに思います。まあ、いずれにせよ、まあ、本当のことであればこれも大変な話でありますし、まあ、柳瀬さんが嘘をついていたのであれば疑惑はさらに深まる、まあ、どちらにしても大変な話であります。まあ、この加計学園の問題だけでは もちろん、安倍内閣の問題はありません。まあ、森友の問題、あるいは防衛省の、日報の各紙の問題、山ほど問題はあります。そして、今日ちょっと取り上げたいと思うのは、厚生労働省の問題であります。一つは厚生労働省の問題であります。私たちが働く環境の問題であります。まあ、今安倍内閣は働き方改革なんちゃらといって法案を出しております。しかしその中身たるや、結局はいわゆる高度プロフェッショナル残業代ゼロ法案であります。まあ、残業代ゼロと言い換えれば定額働かせ放題法案であります。まあ、要は、給料は一定額しか払わんから、その範囲内で、会社は、皆さんをこき使う、まあ、そういった方法、まあ、言ってみればカープのプレーボールを球場や家で見るどころか、試合終了にも帰れず、そして残業代は今までのようにはもう出なくなる、前のようには出なくなる、まあ、踏んだり蹴ったりの法案であります。まあ、もう一つ安倍内閣は、いわゆる裁量労働制の拡大、これも出しておりましたが世論の批判で撤回をしております。しかしそもそも、まあ、こういった働き方改革法の前提となったデータ、裁量労働制の方が
それ以外の労働者より労働時間が短いという、まあ、いい加減なデータ、皆さんも覚えておいてだと思います、これについて自民党の橋本岳衆議院議員が驚くべき開き直りをされました、まあ、この方は当時政務官、厚労省の政務官でいらっしゃった方であります。要は彼は必要にな野党が追及をしてくるからいい加減なデータを役人に命じて作らせた、まあ、そういった趣旨のことを、無責任なことを書いたわけであります。自分たちがやったことを野党の整理する、開き直る、厚生労働省もそして自民党の橋本岳衆議院議員、まあ、この方も腐り切っていると言わざるを得ません。本当に言ってること一つ一つが信用できない不誠実であります。まあ、こういう人間が提案してくる働き方改革法案、こんなものは議論にも値をしない白紙撤回をすべきであります。まあ、そもそも野党が悪いんじゃなくて安倍総理が厚生労働省の審議会で結論が出る前に、まあ、産業競争力会議という、まあ、総理の腹心の学者や経済界、まあ、経団連の人たちに構成される会議で勝手に決めてしまい、そして閣議決定もしてしまった、それがために無理をしてああいういい加減なデータを作らざるを得なかった、これが真相であります。言うにこと書いて野党のせいにする、不適切データを作ったことを野党のせいにする、まあ、そういった議員、まあ、改ざんとか隠蔽とか言えばもう安倍さんとか麻生さんのイメージがありますが、若手の橋本議員、こういった方々も含めて、腐り切っている今の政府与党であります。まあ、このまま安倍さんに総理大臣を続けさせたら当然、こういった腐った若手の議員の方も、大臣に任命をされていく、余計にまた、日本の行政は腐っていくという結果になるでしょう。まあ、これ以上安倍総理に続けさせてはいけない、安倍総理はノックアウト降板であります。まあ、一方でカープの安倍選手、まあ、捨て前持ちということで大変残念であります。安倍選手にはぜひ奮起をして頑張っていただきたいと思います。そして、もう一つ、問題があります。核の問題であります。朝鮮の問題、今拉致問題を解決しようと思ったら言ってみればノーアウト満塁、こういったノーアウト満塁というのはちょっと点が入りにくいか、ノーアウト二塁三塁という状況です。金正恩が真ん中の球を投げてきている、そういう状況であります。いつでも話す、会う用意があるよと安倍君、そういうふうに呼びかけている状況であります。まさにノーアウト二塁三塁、一打で2点入る、そういった状況です。しかも金正恩は甘い球を投げてきている、わざわざ甘い球を投げてきてくれている、まあ、そういった状況、むざむざと安倍総理まさかの見逃し三振をするんじゃないか、私はヒヤヒヤしております。まあ、安倍総理この前の先週の連休の時は朝鮮へ行くどころか、あさっての方のイスラエルあるいはパレスチナ、まあ、そういった方向に行かれました。まあ、中東の和平、まあ、こういったものを進めるのはもちろん大事ですよ。しかし今は
拉致問題の解決、これが最優先ではないでしょうか。あるいはしっかりと、朝鮮半島の非核化、あるいは北東アジアの平和、まあ、そういった方向で、金正恩とも話し合いをしていくと、向こうが会いたいと言っている、本当に大雨の球を投げてきている、ランナーも置いているくれている、まあ、そういう状況で点を取らせてくれる状況で、なぜか見逃し、そして全部見逃し、そして、三振になるんじゃないか、そういう危惧を抱かせる、状況であります。しっかりと解決をしに行っていただきたいと思います。そして、まあ今週は日中韓の首脳会談もございました。北東アジアの平和構築、大変大事な素晴らしいことであります。中国と日本が衝突をしないように緊急の連絡網も設ける、これも非常に大事であります。まあ、どれも当たり前ではありますが、合意したことは大事なことばかりであります。まあ、今まで、きちっと協力体制を取ってこなかったという方が、これは異常な話であります。まあ、このこと自体は、まあ、きっちり、やっていかなければならない、誰が総理大臣であってもきっちりとやっていかなければならないと思います。まあ、日本の安全のためにも、世界の平和のためにも、まあ、ひいては、まあ、経済とか暮らしという意味でも、しっかり北東アジアの平和体制を構築していく、これが一番大事であります。憲法を変えるじゃなんじゃ云々ということに、まあ、政治のパワーを使っている場合じゃなくて、外交の面で言えばしっかり平和体制の構築、これが日本のにとっても大事ではないでしょうか。金正恩だけがもちろん、核を放棄しろと言っても、なかなかこれはうんとは言わないでしょう。アメリカや中国、ロシア、まあ、そういった核大国、そういった国々も核軍縮に真摯に取り組む、まあ、朝鮮半島で、まあ、もしアメリカ軍が核を持ち込んでいるのであれば、これは撤収をしていくということ、そしてアメリカ、ロシア、中国は核を先制使用しない、まあ、こういった約束、そして核軍縮は NPT に基づいて真摯に進めていくと、こういったことは必要ではないかと思うし、まあ、唯一の戦争被爆国日本としても、取り組んでいかなければならないことではないかと思います。まあ、しかし、まあ、今の安倍政権の状況を見ると、なかなか腰が重いと、状況に流されるままであるというのが、まあ、残念な状況ではないかと思います。まあ、しっかり政権を交代して、新しい体制の下で、まあ、北東アジアの平和外交、これをしっかり集中してやっていく、外交面はこれを集中してやっていくということ、そして国内の政治においては、総理のお友達の会社ばかりが儲かる、まあ、そういった政治はもうやめにしていくということ、原発や武器の会社ばかりが儲かるような、そういったお金の税金の使い方はやめにしていく、私たちの例えば、医療や介護、子育て、教育、こういった分野での、私たちの不安にしっかり応える、あるいは今は住まいの貧困という問題もあります。マイホームを買ったけれども、その場所が山の上の方で交通が不便とか、まあ、そういった状況で悩んでおられる方もまた多くおられます。住むところで困っておられる方、まあ、いわゆる低所得の方だけじゃなくて、本当に幅広く、本当におられます。まあ、そういった中で住宅の不安、災害対策も含めて、あるいは交通対策も含めてしっかりやっていくとか、
まあ、そういった方向でお金をシフトしていく、これが大事ではないかと思います。今回の、そして、総理のお友達の学校法人に、あるいは原発の企業、武器の会社、人材会社、そういったところばかりを設けさせている場合ではないということを強くお伝えしたいと思います。そして、まあ、先月末は福田前事務次官の問題がありました。本当に麻生副総理の態度、本当にふざけた態度であります。まあ、財務省がセクハラを認めているというのに、そのトップの財務大臣が認めない、それどころか開き直ると、本当にひどい状態であります。私はそんな副総理を放置している、総理もまた大問題であります。まあ、本当に上下関係でを悪用して、力関係を悪用して嫌がらせを行う、あるいは嫌がらせをまた我慢せざるを得ない、まあ、そういった今の日本、その状況を、これは改めていかなければならない、そのように私は思います。心から思います。まあ、女性の方だけじゃありません。男性の方もまたセクハラの被害に遭う場合が当然ありえます。男性の上司の方からの被害、あるいは、まあ、今は女性の上司の方も増えておりますから、女性の方からの被害と、これはもちろんありえるわけであります。もちろん、学生の皆さん方が、社会人になられる頃に、セクハラというものがこれもう存在すると、そんなことになっておったのでは、我々今社会人である人間、本当に恥ずかしいことであると、思います。まあ、なかなかね、被害を受けた場合にこれを、声を上げるというのはなかなか、これ難しいというのは問題でもあります。まあ、だからこそ根気よく、特に、責任のある偉い人たち、いわゆる偉い人たちは気合を入れていかなければならない問題だと思います。まあ、私自身も、まあ、15年ほど前でしたか、当時は県庁に勤めておった時代、まあ、女性の上司の方、まあ、酔っ払われて私に、まあ、無理やり絡んできて、一緒に、無理やり、踊ろうというふうに、まあ、強要されたというようなこともありました。まあ、その方も、その上司、女性の上司の方も、もう60歳で定年退職間近ということもあって、私自身、まあ、その時は我慢を、まあ、してしまいました。まあ、この人がもうすぐ辞めればいいかと、まあ、そういうふうに思ったわけでありますが、まあ、今にして思えば、もうちょっときっちり嫌なものは嫌だと言えばよかったのかなという思いはあります。しかし、まあ、それはそれとして、これからの問題であります。これからしっかり、特に、社会人になられる皆さんが、学生さんが社会人になられた時に、もしセクハラが横行している、あるいはパワハラが横行している、そういう状態はこれはもう改めていかなければならない、この決意を新たにいたしまして、この場におきます私の訴えを、示させていただきたいと思います。ご通行中の皆様、そしてまた、お買い物中の皆様、そして、学校帰りの皆様、お疲れ様で、ございました。最後まで、ご協力、ご清聴誠にありがとうございました。